皆さんこんにちは、野中美穂です。今日は皆さんに重大なご報告があります。本当に先ほど正式にオリンピック選手内定ということで発表されました。イエーイまず、去年の世界選手権が日本で行われて、でそこで大体のこのオリンピック2020年のクライミングオリンピック選手が決まるっていうふうに言われていたんですけど、そこでちょっと日本の協会と海外との、意見のずれというかがあって、ルールを、しっかりと把握できていなかったことにより、裁判になって、でそこから約1年ちょい経って今日発表されました。いやもう本当にもうその選手説明を今受けていたんですけど、その受けていた時はもうなんかやっぱもうなんか感情がもうちょっとよくわからなくて、なんかもう息苦しい心苦しい感じでずっと聞いていたんですけど、その説明会が終わった、そこで発表されて終わった直後にやっぱり自分の感情がすごく溢れ出てきて、なんか、自分でも本当コントロールできなくて、もうまさになんかこんな感情を持ってたんだって自分でも驚くぐらい、なんかやっぱ涙溢れてきて、やっぱそのほっとした気持ちと、過去をパッと振り返った時に辛かったなって思う気持ちと、また発表されてる時もやっぱり、他の選手が、いろんな立場がいて、でその選手が思う感情持ってる感情も、本当それぞれだろうし、そういうなんかやっぱ今回選ばれなかった選手を考えると、やっぱこういう形で決まってしまったのはやっぱ、いいことではないもちろんと思うので、やっぱすごい複雑な気持ちですね。そのどうやってメンタルを保ってたかってところに関しては、やっぱりコロナもあって、こういうオリンピック選考動向も含め、やっぱり大会がなくなってしまったり、単純にそういうことでメンタルを保つのがすごくやっぱ難しさを感じてた年だったんですけど、何よりもやっぱりもう私が集中してたことはもう何も考えないっていうことに集中してました。なるべく自分の周りの環境のごたごたを考えずに、ただ自分のもっと先の将来を見据えて、なんでクライミングをやってるのか、なんで、強くなりたいっていう気持ちだったり、そういったところにフォーカスして練習してました。やっぱり一時期ちょっと爆発した時が正直あったんですけど、最初は、大会その11月、去年の11月の世界選手権の直後は、なんだかんだすぐ決まるだろう。全然その先が見えてない状態だったので、そこまでストレスも感じてなかったんですけど、その発表されるっていう期日がどんどん伸びていくにつれて、やっぱりストレスも溜まっていったし、で、コロナも始まって、途中爆発して、でも後半は、もう、今日本当に発表された、この後2週間後ぐらいに、その CJC が、コンバインドジャパンカップがあるので、そこで決まるとも言われていたし、なんかいろんな情報があったので、もう後半はその大会に目指してもう集中してやっていたので、あんまり大会、そういう結果も気になるところではあるけど、大会に集中するっていうところで、フォーカスはできてたかなとは思います。選手説明で発表されたのは、その JOC、IFSC、あと JMSCA との、意見交換がしっかりとできていなかったことによって、そういった選手をそういう不安定な状況に置かれてしまったっていう、どこから始まってどういう裁判が行われてっ
でこういう結果が出たっていうことを説明してもらいました。やっぱりその選手説明会の時に、その選考に関わってた選手も全員いたので、私と、原田海君、その選ばれた人含め、やっぱりその選考に落ちた選手ももちろんいたので、そこで、こういう形で発表されるっていうのは、誰も望んでいなかったと思うし、やっぱり、この不安な時期、ストレスが溜まってる時期を、私も実際経験したことで、いろんな立場あるにしても、やっぱり、そういう辛い思いをしているっていうのはわかるので、本当に複雑な気持ちですね。はい。オリンピックへの思いは、コロナでまた1年延期に大会もなってしまいましたけど、でもやっぱり目指すところは変わらず、こういうもやもやしていた期間も含め、やっぱり私は目指しているところは、金メダル、東京オリンピック2020年、クライミングのその種目初優勝するっていうところは、全くブレていなくて、ずっと練習してきていましたし、これからもそのつもりでやっていくので、ぜひ引き続き応援をお願いしたいです。自分のこういう不安定な時期にメンタルを保てていたのも、やっぱり自分の周りにいるサポートしてくれてる人も含め、やっぱり応援してくださる方がいるから、やっぱり私はクライミングをし続けられているし、私に期待してくれているからこそ、それに応えようっていう、やっぱりエネルギーになっていることはもう間違いないので、もう本当に今までありがとうございましたっていうことと、やっぱりこれからも引き続きよろしくお願いします。ぶつけたい思い何ですかね、なんだろう、ぶつけたい思い、いやもう分かんなくなっちゃった。今までもすごいいっぱいあったんですよ、感情は。もう分かんない、もうコントロールできてない自分で。本当に苛立ちと不安と喜びと悲しみと、もう今はすごく複雑な気持ちです。